そして本日、今日の市民集会のために、わざわざ遠方より駆けつけていただきました方々、ぜひとも壇上の方に上がっていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。では本日の決議文を朗読しますのは沖縄対策本部代表の中村さんです。よろしくお願いいたします。辺野古国民の真実の声を全国に広げる市民集会決議文案。今、日本のマスコミ報道では、普天間基地の辺野古移設は地元の反対が強くて不可能であるという論調になっています。しかし、実際は本当に基地と共に生活する地元の中の地元である辺野古国民は、守備一貫して住宅が密集する宜野湾市の危険性の除去を心から願い、そのために基地の代替地として北部振興を願い、条件付きで受け入れを容認してきたのです。さらに昨年10月26日には名護市民会館で北部振興推進名護大会を開催し、北部振興とともに日米合意を踏まえ、普天間飛行場の辺野古移設の早期実現することを決議しました。本来地元の意向を尊重するのならば、辺野古移設に何ら困難は存在しないのです。しかし県外から反米活動家が辺野古漁港の護岸施設にテントを設置し、不法占拠し立てこもり、それを沖縄のマスコミは地元が移設を大反対しているかのような報道をし続け、本当の地元の声を押し潰してきたのです。その偏向報道により沖縄県も日本政府も振り回され、普天間基地の移設は大幅に遅れ、普天間の危険性の除去も取り除くことができず、県民の生命を危険にさらし、さらに日米同盟に亀裂を入れ、日本の安全保障環境を危機に落とし入れているのです。良識ある沖縄県民も日本国民も、これ以上沖縄マスコミの横暴を黙って許すわけにはいきません。日米合意を踏まえた普天間基地の辺野古移設の早期実現、北部振興政策の拡充のために、沖縄のマスコミの封殺圧力を打ち破って辺野古国民の真実の声を全国に発信することを決意するものです。全国の同志が力を合わせて目標の実現に向けて以下の決議をいたします。一つ、日米合意を踏まえ普天間飛行場の辺野古移設の早期実現を日本政府に強く求める。一つ、北部振興政策の拡充を日本政府に強く要求する。一つ、辺野古国民は普天間飛行場の辺野古移設が国策であるならば、移設を容認するという姿勢を一貫して貫いていることを、あらゆるメディアを利用して全国に広く伝える。一つ、全国の同志が連携し、辺野古テント村の不法占拠の実態をあらゆるメディアを利用して全国に広げ、撤去を実現する。平成24年8月8日、辺野古国民の真実の声を全国に広げる市民集会参加者一同、
では決議文を、中村さんから、西村先生お渡しいただきたいと思います。西村先生、前の方お願いいたします。はい、皆様もう一度お手合わせお願いいたします。ありがとうございました。はい、本日も長々と、皆様最後までお付き合いくださりまして非常にありがとうございました。初めて聞く話もたくさんあったかと思います。沖縄ではいかにも平和の使者のように伝えられているあのテント村がなんと違法であったと、そしてそれをなんと行政の長が堂々と認めていると、今沖縄は無法地帯と言われています。そしてこの言葉を持ちまして、今日の会を締めくくりたいと思います。反戦平和は何をしてもいいという免罪符ではありません。皆様ありがとうございました。はい、これにて辺野古国民の真実の声を全国に広げる市民集会を終了いたします。皆様お気をつけてお帰りください。ありがとうございました。